渡辺、ちょっと話があるんだけど。入れば？まさかの存在無視？俺が悪い。あれは私が勝手に空回っただけじゃん。別に俺嫌だったわけじゃねえから。俺も男だし。もういい！バカなの？言わないでよ、バカなの！渡辺のこと大事にしなきゃって思ったんだ。こんなギクシャクしてんのすげえ嫌だ。チャンスをくれませんか、渡辺。もう一回俺と夫婦になってほしいです。やば。え、何、なんで笑ってんだ。お前、俺がどんだけ悩んだと思うって。ジロウのこと結構好きだよ。なんてね、残念でした。おかえり、ジロウ。行っちゃった。